ブス、ドンマイだって気にすんなって、ほら。こっちこっち。こっちこっち。フリー素材にいそうだったね、今のセリフ。だからさあ、行くぞのノリで、ほら、こっちこっちってボイスありそう。効果音ラボにありそう。さあ、行くぞ本家の方ですかそんな似てる俺しかもこれ本家知らないよな。海がしょっちゅうやってんのを真似してるだけ。お前、フリー素材やったんか。そうなんこんななんだよ。俺あんま。フリー素材だべ。もう一回やって。さあ、行くぞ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 そんな似てる俺ガチでわかんない。ガチでわかんない。そんな似てんの俺ガチ知らない。マジで擦れる。それすごいよ。あ、そうなんだ。